アロハー。皆さんこんばんは。アロハー。元気ですか？お元気ですか？お久しぶりです。さあ、皆さんいらっしゃってるかな？すっかりなんかね、秋めいてまいりましたけれども、いろんな全国各地、いろんなところから皆さんご覧になってると思いますので、皆さんの地方はどうですか？寒いですか？もうまだ蒸し暑いですか？いかがでしょうか？アロハー。ありがとうございます。早速チャットの方に、書いていただきました。ともえさん、アロハー。もうさん、ありがとう。あ、よかったよかった。たいやすゆさん、元気ですか？元気ですか？ミッキーさん、アロハー。よかった。みんな来てる来てる。みねこさん、アロハー。ありがとうございます。よろしければ皆さん、チャットの方に、ご挨拶をいろいろとね、何でも書いていただけたらですと思ってます。はい、お久しぶりです。今宵は最初から拝見できます。やったー。今日はちょっとねいつもと違う曜日でだいたいね月曜日にやることが多いんですけれども、今日はなんと水曜日でございますね。ちょっとイレギュラーな曜日ですけど、みんなね曜日によってね習い事やお仕事やいろいろ予定あると思うので、何曜日がいいんだろうね。としこさん、こんばんは。アロハー。ありがとうございます。やすこさん、久しぶりでワクワクです。楽しみにしてました。嬉しい。小林和子さん、アロハー。お元気ですか？今日は日本にいらっしゃるんですね。かなねえ。なんかもうあれですね、前回のライブがね8月だったので、もう2ヶ月経つともうすっかり秋ですね。夏っていうテーマでやって、もう全然暑い時期だったんですけども、なんか今日なんかすごい寒いですね。こっち雨がしとしと降っております。タイヤスヨさん、いいね押しました。ありがとうございます。早速もう最初にね言っときますけれども、よろしければ皆さん下のグッドボタンを押して帰ってくださいね。いつでもいいので、今でもいいので、いっぱいいいねがある方が YouTube ってね広まりやすいんですって。なのでもしよろしければチップ代わりにポチッとぜひ押していただければと思います。マミさんこんばんは。待ってました。嬉しい。待っててくれたんだ。毎回なんかねドキドキなんですよ。久しぶりだからどうしようみんないなくなってたらとかね思いながらやってます。あらら、かおるさん、けいこさん、今日も綺麗だって嬉しい。元気ですか？けいらちゃん元気？会いたいな、ハグしたいな。はい。和子さん、ただいまチップを購入していました。ありがとうございます。そう、チップが買えるサイトもあるんですけれども、なんかいきなりライブやる前にこんな説明から入っちゃっていいんだろうか。下の方、詳細欄の方に、ライブが良かったなとか、応援したいなと思っていただける皆さんからの、チップをポチッとね、買えるサイトが、リンクが貼ってありますので、500円から3000円まで自己自由に投げ銭していただけるシステムになっておりますので、もしくはいいねボタンをよろしくお願いします。はい、あさってからマウイです。いやー、いいなー、マウイかー、羨ましいです。楽しんできてくださいね。和子さん、和子いいさん、恵子さん、8月は参加できませんでした。今日は参加でき嬉しいです。ありがとうございます。みんな最初から嬉しい。はい、ミッキーさんもこれ押しました。はい、やすこさん、素敵なレイ、髪飾り衣装で可愛いだって。いつも褒めていただいてありがとうございます。褒めていただくとね、本当にやる気が出る、そんなタイプでございます。そう、今日はねこのレイなんですけども、レイはね生です。なんとこの間先日ね
レイフラスタジオさんのフラの発表会が法池があったんですけれども、その時にですね生徒さんたちが私たちのリハーサルの時にねみんなわーって来てくれて一つ一つレイをかけてくれたんですよ、バンドに。もうなんかここに埋まるぐらいのレイがたくさんねいただいて、もう本当に感動でした。その中のちょっと一つまだ綺麗だったレイをしてみました。こちらはちょっと合わせて色を合わせたフェイクのここでございますはい。和子さん、今日も参加できてとっても嬉しいです。ありがとうございます。もうね、何から話そうかっていうぐらい2ヶ月の間いろいろとありました。9月がちょっとそれでね、ライブがたくさんあったので、ちょっと YouTube ライブはお休みさせていただいたんですけども、ちょっと振り返りタイムとしましては、何があったかというと、もう9月の頭、最初ウクレレピクニックがありました。横浜のハンマーヘッドで、2日間土日にあったんですけれども、私は7日に出て、なんとですね3チームの生徒さんとのチームと発表して、あとはケイク&リョウケイの、ゲストステージが最後にあってっていうことで4ステージありました。なんかね盛りだくさんだったんですけども、皆さん多分去年よりもちょっとレベルアップしてみんなそれぞれ発表できたかなと思っていて、とっても楽しかったです。あとはですね何があったっけ、コンペがあったんだな、茅ヶ崎マカナっていうところねコンペティションがあったりとか、あとはその後にハッピースマイルピンクリボンのチャリティーコンサートの大阪公演に行きました。久しぶりの大阪でねちょっと楽しかったんですけれども、そんなことがあったり、あとは、埼玉の熊谷の、お風呂カフェ晴れ庭の湯というところで一人で弾き語りライブをさせていただいたりとかね。もうそうそうそう、ウクピクもうずいぶん前ですね。そうなんですよ、もう1ヶ月前のことがだいぶ前に感じちゃうね。ピアスはねこちらはね多分ハワイのものなんですけれどもいただきました。いただいたものです。ピカケのピアスです。今すごい流行ってますよね、このピカケのピアス。ハワイでもね。秋らしいドレスに素敵なレイ、とっても素敵です。だって嬉しい。あ、ふみちゃん間に合った、ありがとう。まだね一曲もやってないよまだ長いよ。そう振り返りのタイムだから。そうあと相模原のフラタヒチアンドフェスティバルでこの時はね17曲もね歌ったんですよ。もう全力で歌いましたよ。もうリハーサル含めて2回ずつだから34曲分全力で歌った日そしてその次の日に、ちょっと老人ホームのハワイアンフェスがあったりとか、あと茨城県の土浦市の霞ヶ浦ダンスフェスティバルに行ったりとか、9月はそんな感じで活動しておりましたね。ちょっとまた10月の話も後にしようかなありこさんだ。月曜日は久しぶりの恵子先生の生歌聞けて嬉しかったです。ありがとうございます。そうそうそう、レイフラスタジオの発表会ね見に来てくださってましたね。ありがとうございます。さあちょっとねじゃあ、これで何も歌わないで終わっちゃいそうなんでちょっとずつ歌ってまたおしゃべりをしましょう。今日のテーマは老化費調和というテーマにしてみました。毎回テーマは悩むわけなんですけれども、この、9月8月9月10月のね、半ばまで本当にたくさんのイベントに出させていただいて、いろんな場所に行って初めましての方とか、出会いがあったり、またはすごく懐かしい人が出演されてて会いに来てくれたりとか、礼を持ってね会いに来てくれたりとか、本当になんか音楽やっててよかったなって思うようなシーンがたくさんありました。それでこんな調和というタイトルに、人との調和だったり、その土地との調和だったり、その時のみんなの空気の調和だったり、いろんなことを感じてタイトルにしました。
なのでちょっとこれから歌う歌はあんまり全部が調和というテーマで歌うわけではないんですけども、ちょっとそのイメージとかその時にみんなで歌った歌とかそんな曲を中心にお届けしていきたいと思います。では最初に1曲、まずは地球この世界との調和、ケアオナにですね、アヘナにケアオネイ、ナタリさんのバージョンの歌を歌ってみたいと思います。上を見れば鳥がいて、大地を見ればお花がたくさん咲いていて、海には魚がいっぱい泳いでる、そして森には木々が生い茂っている、そんな美しい世界の調和を歌います。ありがとうございます。アヘナにケアオネイ歌ってみました。はい、また1曲目でございます。マミさん、後ろのお花も綺麗ですね。ありがとうございます。こちらもね、ちょっと秋っぽいカラーにしてみました。なんだっけな、このお花の名前。なんだっけダリアなんだっけ知ってる人教えてください。そうですね、アロハの L ですね。そう
和子さんももーさんも書いてくれてます。老化費。そうなんですよ。このねアルファベットのねアロハの L に当たるところに老化費があるというチャントがありますけど、先に飲んじゃった。みんなで乾杯しようと思ったのに。はい、じゃあ今日も皆さんお飲み物をお持ちください。持ってますか？ありますか？今日も10月も YouTube よろしくお願いします。乾杯。はあはあはあはい、拍手だの、ハートだのたくさんありがとうございます。嬉しいです。さて、次は何しようと思ったんだっけな。そう次の曲は、あれですね、ウクレレピクニックでね、たくさんのチーム出ていろんなチャレンジをねしたりしたんですけども、みんな私のクラスは大体ウクレレ教えてるクラスは、ウクレレの弾き語りスタイルになるので、ハワイアンを歌うフラダンサーのチームがいたりとか、あとは日本語でねオリジナル歌ったりとかね、いろんなことやってるんですけども、今年は結構メロディーちょっと感想弾いたりとかもあるし、あとハーモニー、3声のハーモニーをね頑張ったりなんかして、本当にみんなでこう楽しむ、本当にそれが調和今ピンときた調和、それこそ調和をね楽しむね、そんなレッスンに、リアルレッスンはねそんな感じでやっています。オンラインだとねちょっとみんなで声出すのができないからね、そこだけちょっと寂しいんですけれども、そんなことで、ウクレレピクニックで、アクアマーレというユニットがね演奏したワイキキフラという曲を次歌ってみようと思うんですけれども、アクアマーレはちょっと日本語の訳詞バージョンということで、直訳のジンボさんのね訳詞バージョンでね今年はやったんですけど、そのハワイ語の大元のハワイ語バージョンの方で歌ってみようかなと思います。では皆さん乾杯ありがとうございます。ではワイキキフラー。ワイキキエアカネヘヨケカイハバナバナエアロハイアノワイキキエアカネヘヨケカイハバナバナカイホカマカニAve Maria, che alla ona pokari poa, uriaku nana yakai mana hira eya, ike kanani ao Honolulu, aina iamai Nakapuana ea aloha ia no ao Waikiki aina ia mai nakapuana ea aloha ia no ao Waikiki.ワイキキフラありがとうございます。ちょっとテンポが速かったのであっという間に中一で歌ったら終わってしまいましたけれども、そうですね、この曲マカナのコンペティションでもねこの曲でエントリーされた方がいて、歌いました、ハワイ語版。はいありがとうございます。この曲もすごい素敵な曲でね、改めていいなと思ったんですけれども一緒に歌いました。ありがとうございます。いちご大福さん、こんばんは。いちご大福食べたいなんか言ってるんですはい、早いテンポがね
テンポちょっと早めで軽快にお届けしました。今日なんかいろいろ曲集めてたらしっとり系の曲がすごいいっぱい集まってきちゃったんで、ちょっと軽快にねやってみましたよ。日本語日本語バージョン絶賛練習中ですが、恵子先生のハワイ語バージョンめっちゃかっこよいですありがとうございます。またハワイ語でもぜひ歌いましょう。なんか日本語バージョンだとね、可愛らしい感じのアイドル感が出てくるんですよね。大好きなんです、ここは行き来が潮騒の音、なんだっけ忘れてるやばい。ささやいてくるだ、ささやいてくる、ハーバナバナね。はい、そんな感じでございます。じゃあ、サクサクいきましょうか。またねちょっと思い出ソングというか、この2ヶ月の間に歌った曲なんかをね中心にいこうかなと思うんですけれどもささやいてくる歌詞教えてくれたありがとう。この次の曲も、本当にもう名曲中の名曲で、まあ本当にたくさんリクエストをいただく曲ですね。コンサートで何度も何度もリクエストいただいて歌うことが機会をもらってます。先月のハッピースマイルコンサートの大阪公演で踊ってくださったねハーラーもいらっしゃいましたし、そして相模原のコンサートの時にもこの曲をねリクエストしていただきました。大切な宝物である家族のことを歌っているね、ズバリメレお花を歌ってみようかなと思います。よろしければ皆さん踊ってくださいね。では毛幅いねかれを行くお花、なきアロハへ買うかれ行くポリ、なうくまかなアロハへけやいなえぷらままいろこくななけあくわえまらままえやくアロハやおこI lift my voice up to my family, whose love I wear upon my chest. This is my gift of love for you, from the land that has nurtured me, 'cause element here in my heart cared forever by God. Here's my love, my love you. Hey, hey, hey. Na ke aku ai malamamo, ei aku aloha ia opo. Here is my love, for love you. I love you. Iro koku na
お花ありがとうございました。永遠の名曲でございます。ありがとうございます。和子さん、大好きな曲です。今もフラ教室で踊っています。今踊ってくださってましたか？太陽安代さん、和子さん踊ってって言ってますね。ミッキーさんもやっぱり大好きな曲、愛で胸いっぱいになりました。ありがとうございます。嬉しいです。ねえ、なんかね、これジンときますよね。この曲はね、結婚式とかでもね、よく踊られてたりとかね、本当にいい曲です。名曲です。さあ、今ちょっとね、ウクレレ弾きながらうっかり思い出したんですけど、私ね、昨日ここに今ちょっと絆創膏してて、左手の中指絆創膏ちょっと透明で見えないと思うんですけど、なんかやっちゃいました久しぶりにというか、私あんまり怪我をねしないんですよね、普段っていうか、今まであんまり怪我をそんなにしたことないって言ったら変ですけども、嘘かな、あるかな、あんまりね大怪我とかしたことないんですよね。で結構注意深く生きてる方だと思うんですけども、昨日うっかりちょっとよく切れる包丁を使ってまして、なんでそんなことしたのか、ちょっとやっぱ考え事とかしてたんですよね、やっぱり。でなんか普段しない使い方で包丁なんかやっちゃったんですよ。なんか包丁の先端を気づいたらここにブサッって思いっきり直撃して、結構な勢いでザーンって刺さったんですけど、まっすぐに。でってなって一瞬痛っって思ったけど、すぐにギュッてもう止血だと思って止めようと思って、ここでずっと親指でねこうやって止めてしばらくずっとやって、こうやってると痛みがなかったんで、そんなにひどくないなっていうのを思って、治ると思って、治れっていうのと、ごめんねってひたすらなんか自分に謝って、ごめんねって自分で謝りながら大丈夫絶対に大丈夫なはずみたいな感じで、それでこうぐるぐる巻きにしてずっと止血してたら、なんとか一日で治ったんですけど、なんか昨日はやっぱりちょっと押すと痛かったりして、あれですね、改めて怪我とかするとこの一つ一つの一本一本の指の大切が分かりますね。なんか中指ってやっぱり一番長いから、すごい一番使うのかな、意外とね。でびっくりしたのは、なんかお皿を持ったり、例えばスープの入ったちょっとこのぐらいのお皿とかずっしりしたのを持つ時に、中指使わないと持てないんですよ。なんかこう力が入んないっていうか、やっぱり中指でこう結構支えてたりするんですよね。それでもう危ないと思って、これ気づいて、そうよく考えてみたら、左手のこう中指使えなくなったらウクレレ弾けないじゃんみたいなやばみたいな、後でだんだんゾッとしてきて、ちょっと怖かったです。気をつけましょう。なんか大事にならなくてよかったんですけど、全然大丈夫なんですけど、ちょっと血がにじんでるぐらいでよかったですが、久しぶりにドキッとしましたね。はい。皆さん、ありがとうございます。素敵です。この歌好きです。皆さんありがとうございます。モンキーディスコさんこんばんは、ありがとうございます。はい。瀬戸さんありがとうございます。そしてりえさんこんばんは、ありがとうございます。和をお大事になさってください。気をつけましょう。演奏できなくなりますよ。本当なんですよ。熊谷さん久しぶりです。こんばんはだからちょっとやっぱりね、やっぱり他のこと考えたりね、気がそれてる時って注意ですね。あとこういうちょっとした怪我する時はもう今後もより注意深く生きようと思いました。それでさ、この間ね本屋さんでね立ち読みしてたらね、すごい買いたかったけど買わなかった本があって、皆さん知ってます？なんかいろんなねタイトルがね命を守る図鑑って言うんですよなんかこのぐらい分厚くって
結構図鑑だから分厚めで、でもイラストでいっぱい書いてあるからすごく読みやすくて、子供向けなのかなあれで、いろんな状況、いろんなシチュエーションの怖い境遇にあった時にどう身を守るかっていう技が全部載ってるんですよね。でもう立ち読みしてちょっと吸い込まれてきちゃって、で例えば大きなねそういう災害があった時とかもそうですし、雷が鳴ってる時にどこに隠れたらいいかとか、あと例えば怖い人に会った時にどうするとか、あとは危険な感じがする予感がするところには立ち入らないとか、結構そういうのいっぱい載っててでもう今話題の熊に会った時にどう逃げるかとかも書いてあって、でも熊は今すごいですけど、背を向けずに目を合わせて睨みつけながら背中を見せずに後ずさりするって書いてあったんだけどできるかなみたいな。でも知ってると知ってないじゃね全然違うから、もう今日ちょっと改めてねやっぱり買おうって思いました。いろんな知恵があるとね、やっぱ自分が助かることがあるからね、皆さんもね気をつけてくださいね。キズパワーパッドおすすめです。使用早いです。そうなんですね。なんかこれはね透明の透明の絆創膏なんだけど絆創膏じゃないみたいなやつしてる。なんていうお大事に。ウクレレ弾くようになって指の怪我が怖いです。そうですよね、本当に気をつけます。痛かったら歌だけでもお大事にしてください皆さん優しい。もう今ね全然痛くないです。よかったです本当に。もう一度熊吉さんピンチを乗り越える方法。そうそうそう。図鑑の名前は命を守る図鑑。命を守るまではひらがなで、図鑑は漢字でした。サブタイトルついてたんだけど何だったっけな。もうこれねすごい絵が可愛くてちょっとさって読めます。いろいろ面白かったですよ。もう騙されない。ほらいろいろあるじゃない、いろんなシチュエーションがね。もうちょっと買います買ったらまた紹介します。だいぶ話がそれましたけれども、じゃあちょっと歌の方に戻りまして、この、9月までですねオンラインレッスンもやってました。月に1回で、1曲完結型のオンラインレッスン全6回を行っていたんですけれども、テーマがですねジョン・K・アルメイダさんというミュージシャンの方のまつわる曲を取り上げながら、その第6回にわたってそのジョン・K・アルメイダさんの人生をちょっとなんとなく触れるようなというか人柄に触れるようなそんな構成でねお届けしていたんですけれども、もうそういうふうにやってて6回やってたらね最後のレッスンジョンさんとちょっとまたバイバイってするような感じがして寂しくなって涙が出てしまうような感じだったんですが、そのジョン・K・アルメイダさんの曲をね次歌ってみようかななんて思います。ジョン・K・アルメイダさんは目が見えないね盲目のミュージシャンだったんですけれども、数々のたくさんの曲を残されて今でも本当に愛される名曲ばっかりの作られています。そんなアルメイダさんの曲の中でまだ YouTube ライブで歌ってなかったかと思う、曲「ロゼラニ・ブラッサムズ」を歌ってみようかなと思います。ジョンさんはとてもモテモテでなんと5回も結婚をしています。その最初の奥様のことを歌った曲「ロゼラニ・ブラッサムズ」を聴いてください。のけらにえなにぬいおえなう
ロゼラニーブラッサムでした。ありがとうございます。はい。この、ロゼラニーブラッサムズもねオンラインレッスンでやりました。何回目にやったっけなとってもねメロディーもね素敵なんですよね、アルメイダさんの曲はね。はい、マウイっていうのが出てきたと思うんですけども、マウイ出身のね奥様だったそうです。もしこの曲こんな曲弾いてみたいっていう方はオンラインレッスンまだアーカイブはいつでも買えますので、よろしければ下の詳細欄の方に、リンクが貼ってあるので見てみてください。資料をいっぱい送りますよ。はい、熊吉さん、命を守る図鑑のサブタイトルは最強のピンチ脱出マニュアルそうだそれなんか書いてあった、下の方に最強のピンチ脱出マニュアルで、なんか本をね買う時ちょっと今やっぱり図鑑だから手に取って読みたいけど、買うかなんだっけほら Kindle とかで読むやつ、あれにしちゃうかすごい悩んでます。やっぱ紙がいいよね。紙で読むのがいいんだ。はい、いい曲ですよね。ありがとうございます。ローズもありがとうございますそう、オンラインレッスンを受けた方はねぜひ一緒に弾いてくださいね。じゃあ、ということでもう一曲ジョン・ケアルメイダさんの特集で歌った曲を歌ってみようかな。これもオンラインレッスンでやりました。これは絶対みんな知っている曲だと思うので、フラも皆さんよかったら踊ってください。ロッキンチェアの「ノホパイパイ」を行ってみましょう。バイバイありがとうございました。これもめっちゃテンポ早かった。よくねカネダンサーがね踊ってくれたりすることも多いんですけれども、カネダンサーが踊ってくれる若いダンサーだったりするとついテンポが速くなってキレキレの踊りを見たくなってしまうんですけれども、はい、中市でお届けしましたのほパイパイです。そうか、熊谷さん、本は紙が紙ダジャレ紙がいいかな、やっぱね。命を守る図鑑はきっと多分命を守る図鑑の話ばっかりしてるなんかね一生使えるよねきっとね。楽しい、ありがとうございます。一緒に歌いました。ありがとうございます。よかった、歌えたんですね。ありがとうございます。
江島京子先生だ。ありがとうございます。いつもねアーカイブで見ていただいたりしてて、お忙しいのにありがとうございます。今夜は間に合いましたみちゃんもありがとう。みんな拍手ありがとうございます。はい、ではなんか何歌おうかな。なんかねいろいろ考えてたんですけども、あんまりねなんか今回浮かばなくってなんか今これ聞きたいとかありますか？もしあったらなんかリクエストなんつってできるかわかりませんが、ミッキーさん、インナー OU で一緒に歌いたくなります。楽しく踊りました。ありがとうございます。インナー OU ね、あそこだけなんかねブレイクするんですよね、よくね。メレオ花ダンサーズに踊ってもらいたいなんかイメージありますね、メレオ花のね方たちが踊ってるイメージね。はい、モンキーディスコさんもぜひ踊ってください。じゃあ、そうですね、振り返り10月は何をしていたかな。これからも10月これからとそうですね、10月はね、そうだ、10月は1日にあれですよ、代々木公園駅に新しくできましたティキズ東京、ワイキキにあるハワイのお店なんですけども、ティキズというねお店ができまして、日本に初上陸みたいな感じで、すごい素敵なお店なんですよ。結構広くて本当ハワイにいるみたいな、なんかすごい素敵な内装で、大きな画面にスクリーンにそのワイキキのティキズの映像が映ってたりとかして、でお料理もね結構凝ってて美味しいんですけども、そこであれ、なんか今画面が動いたあれ、なんか今画面動かなかったびっくりした。私魔法使ったかと思ったんだけど、皆さん画面動きました今ちらっとモニター見たら、私がこうやった瞬間になんか画面がなんかやらかしてる人がいたのかしらびっくりした私そんなことできるようになったのかと思った。 YouTube のシステムがこう手をこうかざすと画面が動くみたいなはい、なんでもないです。皆さん大丈夫でしたかそのねティキズでね、なんとですねライブが行われる。これからねライブ今までやってなかったんですけど、これからいろんな楽しいライブとかもやるってことになって、でその皮切りになんと私恵子がライブをさせていただいてきました。もうすごいたくさんの方が来てくださって、多分あの場所は皆さん注目してたと思うので、いろんなフラのダンサーの方とか先生とかミュージシャンの方とか、あとはもういつもいろんなね YouTube 見てくださってる方もね来てくださったりなんかして、とにかく、もう満席で楽しく、メレフラも超大盛り上がりで終わることができました。すごい素敵な店なので、ぜひまた行ってみてください。私もティキズアンバサダーとしてこれからも伺うことになると思うんですけれども、11月はねシンガーのメグちゃん、フラも先生もやってるねメグちゃんがライブをやる予定になっています。またみんなで行きましょう。そしてあとね10月の5日は足利の大岩さん毘沙門天さんのところに、奉納演奏に行かせていただくというまた貴重な機会をいただいておりました。もうすごいやっぱ神聖な場所でね神様の前で歌わせていただくということでね、いつも毎回すごいミラクルな体験をさせてもらってるんですけれども、なんかすごい良かったです。またなんとね夜はバリの、ね、方がいらしててね、バリ舞踊と照明のコラボとかがあって、ものすごい幻想的ですごいものを見てしまったという感じのすごい体験でした。そんなことがあったり、そして、あとはですねレイフラスタジオさんの保育が一昨日ありました。こちらも無事に終わりました。もうクムローナさんがねいらしてたりとか、サニーリムさんもいらしてたりとかして、
もうとにかくもう盛りだくさんの素晴らしい保育でした。で、息子さんのトムくんがね、今注目のハワイアンシンガーの今ハワイでデビューするためにレコーディングハワイでされてるんですけども、そのトムくんのスイートボイスもたっぷり楽しめた、そんな保育でしたね。はい、パレフはなんかリクエストかなこれ喋ってる間に、はい、代々木にタイヤスさん言ってましたね。はい、そうなんですよ、すごい楽しかったんですよ。アロハフラのエンディング、おけ会なら踊ります。ティキズのポップコーンシュリンプ美味しかった。近所なので行ってみたいです。皆さんぜひぜひぜひティキズ東京行ってください。代々木公園のお散歩がてらもね、最高ですよ。さあさあ、なんかリクエストくださいとか言っちゃって、ちょっと待ってね、カンペを出したりして、なんかね、あんまりこう YouTube ライブでリクエストとかってやんないんで、ちょっと触りだけできるかな。ちょっとだけねパレフはね、エカヘアマイアナオパレフワエワヒラニハウプヤウエポイナオレケクワヒビカウラナベヘイカラニオカワヒキエキエロワオパレフワエパマイヤナカマカニイカウルナヘレウルプニマコイケアラパレピワアウヘヤワレヤナオエオパレフ終わったちょっと触りだけリクエストに答えてみました。ありがとうございますはいそうですね、また香り火吹き会もね、また今度やりましょうバリダンスもいいですね。バリで生で見ました。いいな。いやバリね、ちょっと私今ね、実はバリがね、この話するつもりなかったんだけど、もうバリがね今マイブームで来ていまして、昔からねバリの音楽とかが大好きでガムランが聴きたいと思って、ずっと憧れていたんですけども、なんと今月末ちょっとバリに行ってきます初めてのバリにちょっと楽しみです。アジアに行くのが初めてでドキドキなんですけれども、いっぱいいっぱいなんか来てる。そうね、トムくんはカラニ先生のカネさんですよね。そうなんですよ。はい、リコさん、トムくんとレイ先生のスイートメモリーが素晴らしかったですね。そうなんですよね。母とこの共演がもうちょっと泣ける共演がありましたね。ミネコさんありがとうございます。キルハナの皆さんがパレフアを素敵に踊ってくださって感動しました。そうそう、テキズ東京のメレフラでもうめちゃくちゃなんかもうメレフラっていうかもうショーなんじゃないかっていうぐらいの完成度で素晴らしいねメレフラだったんですけども、ありがとうございます。またパレフアも歌いましょう。ありがとうございます。リタロウさん素敵、ありがとうございます今年のアロハフラで歌ってたパレフア、松本信さんと神保さんと一緒にやった記憶があります。坊ちゃんありがとう。さあ、では終盤に差し掛かろうかな。いろいろ喋り足りてないことありますかね。大丈夫かな。それではちょっと次の曲は、これは先日、
コンサートでリクエストをいただいて初めて歌うことになったんですけれども、相模原のコンサートでしたかね。桑名トレスさんが日本の名曲をいろいろハワイ語でね書き換えられて発表されていますけれども、川の流れのようにとかね、いろいろ名曲を、そしてこの美空ひばりさんの名曲も愛さんさん、これのハワイ語バージョンというのがねありまして、そちらをチャレンジしてみようかなと思います。ケアロハオーリノというタイトルになっています。では愛さんさんのハワイ語バージョンお届けします。雨さんさんといかほぬはプルエロアウイカウはフリコにかいりエレレおぷわえ風さんさんといかほぬはくばういかまかにらまかに心りをかぱりにぬいなラウナヘレオウカあらなまりえかうわさくらまいるなまい愛やけおらいけあへらまかにえ愛さんさんといかほぬは
ありがとうございました。ケアロハオーリの愛さんさん、ハワイ語バージョンお届けしました。ふふありがとうございます。さあ、いかがだったでしょうか。ありがとうございます。すごいうっとり素敵な歌声に癒されました。とても心地よく癒されました。心に染みました皆さん素敵って最高でありがとうございますね。なんかハワイ語いいよね。なんかカーナさんやっぱりすごいなと思って、すごい響きがなんか美しいなと思って歌っててすごく気持ちがいいんですよね。なんかドキッとしますよね。愛さんさん、雨さんさん、風さんさんってちょっと日本語がパッと入ってくるとドキッてする感じがまたいいななんて思います。年を重ねると良さがわかる曲確かにそうですよね。もうそういう曲ってありますよね。ありがとうございます。さあ、そろそろもうあと1曲で終わりにしようかなと思ってるんですけれども、今後の予定もちょっとね言ってみようかな。10月の半ばからの予定は、10月の18日の土曜日、今度の土曜日には江ノ島の海岸でピッグフェスというね、無料で行われるイベントがあります。12時からオープンしていろいろとね海をこうきれいにしようみたいな感じ、ビーチクリーンですね。掃除みんなでねゴミ拾いをしたりとか、あとはちょっとビーチの遊ぶワークショップみたいないろんな催しがあるそうです。ビーチで遊ぶっていうね。だからちょっと動ける格好で来ると楽しいかもしれません。そこの、ビーチでちょっとステージを組まれていて、そこでライブをやります。小川美穂先生のハラーの皆さんと一緒にコラボをする予定ですので、ぜひぜひ稽古ウィズルーベヒで演奏します。無料なのでぜひ見に来てください。演奏時間が何時からだったかなちょっとリンクが貼ってありますので、ホームページよかったらご覧になってください。一日ぜひよかったら一緒に遊びましょう。そして次の月曜日の20日に日曜日に平日の夜なんですけど、渋谷のクロコダイルというね老舗のライブハウスがありますけれど、そこでウクレレエイドっていうチャリティーイベントを開催されていまして、結構長くずっとやられてるイベントだと思うんですが、初めて参加をしようかなと思ってます。私一人じゃなくて生徒さんのアクアマーレのユニット、私のプロデュースしてるアクアマーレのユニットの8人で、ちょっと初のライブハウスデビューをしようということで頑張って今練習中です。よかったら応援に来てください。たくさんの人たちがチャリティーでね出るんですけど、参加費多分1,000円、見に来る人も1,000円でそれを全部募金に回すっていう感じなんですけども、今必要なところにね届けるということなんですけれども、なんと出番がアクアマーレがね結構なんか鳥の位置になっちゃって、デビューなのに9時から夜の9時から出ますので、よかったら応援に来てください。待ってます。そして、11月の3日の、祝日、月曜日祝日はエンドレスサマー、サーファーズ、逗子のサーファーズね、海の家っていうかビーチ沿いにあるね素敵なサーファーズで、イベント、たくさんの方がね出演するイベントにケイコ&ジンボで出演する予定になってます。こちらもよかったら5時からスタートしますので来てください。そして、11月の9日の日曜日には、那須の方に行きます。那須塩原の那須のでパラダイスビレッジ、那須パラダイスビレッジというところでロコモコサンセットかな、がありましてですね、なんと稽古 with カネオヘグッドガイズさんという組み合わせで、2部演奏をたっぷりすると思うので、こちらもなんか無料らしいのでよかったら来てください。情報リンク下にあります。そしていろいろまたイベントがねたくさん、もうまた10月もね11月もなんだかね結局いっぱいあるんですけども、そうちょっと番外編で15日
11月15日にはちょっと私が所属しているフラの教室の発表会がありまして、普通にフラの生徒として、フラを踊る予定です。これはちょっとドキドキなんですけれども、これから練習頑張りますって感じです。それから、これはちょっとチケットがもうね売り切れたそうなので、もうこれからは見れないかもなんですけど、そしてあとは、YouTube ライブを、私が倒れてなければ17日の月曜日の夜にやろうかなと思ってますので、よかったら、その日も開けといてください。まだまだいろいろあります。11月。はい。あとはね、22日アロハピカケフラスタジオの発表会もあったりね、トイズミュージックスクールの発表会が23日にもあります。はい、皆さん発表会シーズン頑張りましょう。はい。サーファーズロケーション最高の場所ですね。そうなんですよ。どこでやるのですか？どこだ？ナスのやつ？どこでサーファーズと、ナスパラダイスビレッジっていうところでやる。ナスはねですね。フラの発表会は渋谷でやります。あとは YouTube ライブは家でやりますそんな感じで、はい。じゃあ、なんかね、今日もねたくさんの方がご視聴いただいて本当にありがとうございます。そしてアーカイブでいつもご覧になってくださってる皆様も、いろいろメッセージいただいたりとか本当に励みになってます。またぜひ、来月もお会いできたら嬉しいなと思ってます。今日はね老化費調和というテーマだったんですけれども、あんまりそのテーマにまつわる曲という感じは全然なくって、みんなとのこの調和を楽しんでいるというちょっとざっくりとまとめた感じですけど、回になりました。はい。恵子さんが踊れる場所渋谷です。渋谷桜ホールね。原宿のクロコダイルに行きたい。涼しくなったので体調管理崩されないように頑張ってください。ありがとうございます。り太郎さんね。皆さんも本当にね本当風邪ひきやすくなってくると思うので、寒くなるとね気をつけていきましょう。予防していきましょう。では最後に1曲だけ歌ってお別れしようと思うんですが、これは老化費が入ってます。アロハちゃんとですね、 ALOHA この一つ一つに言葉を当てはめたちゃんとがあります。 A は、思いやり、そして L が調和で O が、前向きで、H が謙虚で、最後の A がアホ脱いで忍耐っていうね、そういう全てのものを、持ち続けていればなんかきっとハッピーになれるでしょうみたいなね、あなたに幸せの光が降り注ぐでしょう、そんなアロハちゃんとを最後にお届けして終わりたいと思います。では赤い家なハワイどかひやくりけおるおるかまなおああこくらなあほぬいやらなきらアロハも
のけアロハの亀歩いえおまいえなはばいなぷわれいなまもなぷわれいなまもアロハ。どうもありがとうございました。イエーイ。楽しんでいただけましたでしょうか。あっという間の本当ね、よいしょ、1時間だったんですけれども、はい、皆さんどうでしたでしょうか。いかがだったでしょうか。はい、みねこさん1時間あっという間、イベント頑張ってください。ありがとうございます。頑張ります。和子さん今日もありがとうございました。り太郎さんありがとうございました。京子先生大切なイベントライブ法池お忙しいと思いますがお体に気をつけてください。ありがとうございました。こちらこそです。先生もお気をつけくださいね。ミッキーさん今夜も素敵な歌声とウクレレありがとうございました。来月の YouTube ライブが待ち遠しいです。もうそう言っていただけるとやっぱり頑張ろうって思います。ありがとうございます。エリーさん最後の2曲に滑り込みセーフありがとうございました。アーカイブもねこれ残りますのでよかったらゆっくりまたご覧になってください。昨年保育で踊りました。はいアロハ楽しかったです。今宵も素敵なライブありがとうございました。としこさんはいタイヤやすよさん楽しかったです。やすこさんお忙しいのに癒しのライブありがとうございました。癒されました。お気をつけて頑張ってください。ありがとうございます。本当に励みになります。そしてねどこか会場とかであったらぜひ声かけてください。いろんなところでね今回も場所埼玉茨城大阪いろんなとこ行きましたけれども足利皆さんねYouTube ライブ見てますとかって一言ポソって言ってくださる時があってもうそれがね意外とすっごい嬉しいんですよ。見てくれてるんですかみたいなほら一方通行じゃないですか意外とこうコメントでチャットもらえればさわかるんだけどすごい本当に嬉しいのでよかったらそんな風にお声掛けもうチップの一つと思って言葉のギフトをお待ちしております。としこさんもありがとうございます。もうさんありがとうございますですね。はい瀬戸さんありがとうございます。では最後にねエアハグをしていつもお別れしているので、皆さんでハグをしましょう。ありがとうございました。キューマハローありがとうございます。リコさんもありがとうございます。はい皆さん風邪ひかないようにね気をつけながら行きましょう。ではまた11月に元気でお会いしましょう。マハロー和子さんありがとう。アフイホー